打ち込みを知らないからこそできる丁寧な仕事。おはようございます。朝7時、濱口ひろ子です。私時々ありがたいことに CM のナレーションの仕事をいただくことがあるんですけど、この間先日久々にそれをいただきまして、でそれをね、録音を知ったんですけど、ちょっとこのラジオで私ラフさを追求していまして、実はラフさを追求してたんです。でいざこう CM のナレーションを撮ろうとした時に、ちょっとなんかうまくすぐにできなくなってて、なんでちょっとこのラジオの方もちょっと気をつけてやりたいなと思ってます。濱口ひろ子の終わらないラジオ、俳優の西田加奈子さんをお迎えしての第2弾です。今回は2部に分けて、まず前半は西田さんのプロフィールについて西田さんと確認します。最後の方では奇跡的に電波のせいで変な訛りが生まれています。そちらも合わせてどうぞ。ね、西田さんについてね、はい、西田加奈子さんという人は、舞台や映画を問わず活躍されている役者であり、はい、ある時はエビコ・ヌーベルバーグという名前で活動するバイオリニストという認識で、はい、そうです、バイオリニスト最終的にバイオリニストになるそのまとめ方初めてですね。面白い。いや、インパクトがあるから。すごい、エビコ・ヌーベルバーグのインパクトがあるから。え、両方の顔を持つみたいなイメージなんですけど。ん？両方の顔を持ってる？その、西田加奈子という役者、はい、はい。俳優役者である顔と、はい、うん、バイオリニストであるエビコ・ヌーベルバーグとしての顔を、なんか全く違うイメージで私の中にあるんですけど、これは認識としてどうですか？確かになんかちょっとそういう感じだとは思うんですけど、なんかちょっと最近エビコのキャラが揺らいできているので、うん、何が起きてるんですか？いや、なんていうんだろうな、そのバイオリンとそのコーラスでミュージシャンの、うん、と一緒にライブをやるときはエビコという名前で、あの黒い、黒ずくめみたいな格好でやるって、ロングヘアでねっていうのを、うん、そうなんです、決めてたんですけど、それをちょっとやめてほしいって誰の声急に第三者やめてほしいっていうか、クリエイティブな神の声みたいなやつ。それは、いやいや、いや、というよりは、そのやっぱ世界観が、うん、ありすぎて、このエビコに。いや、それがエビコでしょ？そうなんですけど、その、私のね、その大学時代からの知り合いのマヨルカさんっていう、ミュージシャンがいるんですけど、はいはい、その方とは、そのエビコとかを始めるより全然前からの知り合いなわけなんですよね。うん、それで、で、まあまあそういう人他にもいたけど、ただそのマヨルカさんはもう本当に独自の、うん、すごい静か、静質な世界の静か静かなギターの弾き語りの演奏と歌をやる人で、でそのなんていうんだろうな、エビコってちょっとなんか攻撃的なキャラクにしたりとか、うん、はい、その、一緒にやるミュージシャンとも、なんて言うんだろう、うん、ちょっとこう、対抗心を燃やしてしまうっていうか、うん、なんかこう、溶け合わないんですよ。なんかわかんないけど。サポートで入ってるはずが。サポートっていうのが、ちょっと邪魔、サポートっていうよりか邪魔する人みたいな感じで、独立性をすごい、
あの主張してしまうんです、どうしても。なんか、うんうんうん、それやっぱ役者の顔が覗くのかな。覗きます、どうしてもこっちを見ろってなんかなっちゃうんですよ、なんか私の画欲が強くて。だからそのミュージシャンのメインの方を立てるとかそういう風に全然恵比子はやっぱできなくて、どうしても目立ってしまって、あの目立ちたいっていう気持ちが抑えられなくて、なんだけどそのマユルカさんが初めてちょっとあの格好でライブやるとなんか違うかもしれませんみたいなことをこう言ってきてくれて、それが結構私にとってはなんかはっっていう、なんかだからそうするとエビ子じゃなくて、そのなんかエビ子としてじゃなくて、本当にやっぱだ西田かな子なんですよ、西田かな子がサポートに入るっていうのを求められたのが初めてだったんです。それいつの話ですか？で、それはね、一昨年。お、結構前ですね。うん、まあでも最近の部類ですね。そっか。うん。で、そ、なんかいい音するね。キュッキュッキュッって音。あのなんか時々西田さんの声が初めて途切れ始めちゃったから、私のなんか電波の問題かなと思って、なんか電波を良くしようかな。全然そうですか、大丈夫か、せっかくのあれが、そうですよね、ちょっと私もなんか切ろうかな、大丈夫かな、大丈夫かそれで一昨年にそのはいはい、あ、エビ子のそうそうそう、まず衣装、アイデンティティが同じことをしているんだけど名前が違うっていう状態が生まれてしまったので、なんかあ、西田かな子にしたんですか、その言われた時から名前を。あ、その時はね、かな子にしたんです、ただのそのまゆるかとかな子っていうなんかユニットみたいにして。あ、ひらがなですか、カタカナ。うんうん、でだから説明が難しくなっちゃって、そうですね、そのエビコヌのウェルバンクとしてミュージシャンのサポートをしているそのマユルカとかな子のかな子っていう、なんか自分の中でなんかすごい複雑化しちゃったんです。でだから使い分けるのがなんか今までその継続してサポートをしてきてる2人の、うん、あ3人か3人のミュージシャンがいて、その人たちとやるときは絶対エビ子で大丈夫なんだけど、うん、まあ、もう一人野良女さんっていう人も最近サポートというか一緒にちょっとやらせてもらうことがあって、はいはい、でその方はもうエビ子で依頼が来たのでエビ子なんですけど、はいはい、ただやっぱその時もなんか衣装は黒じゃなくて、はい、なんか違うそのコンセプト、ライブのコンセプトに合った衣装でエビ子として出るっていう感じになって、はいはい、でまあ、衣装に関してはまあいいんですよね。だまあそれ喋らないで、あの圧をこう出すで、なんかこう髪が長いで顔は濃いみたいな、うん、がエビ子のがエビ子、うん、でそのかな子が、うん、なんかあのかな子の需要がもし他にあった時にこれ増やしたら、うん、エビ子とかな子もまた増えちゃって、そうですね、その西田かな子とエビ子のベルバーグとあのなんか音楽やってるかな子みたいな、なんかその自分でなんかよく分かんなくなってきたんです、うん、なんですね、ごめんなさい、こんななんかどうでもいいですよね。いやすごいよく分かるなと思って本当ですか、うん、なんか作ってってたらそういうことって、まあ、怒らない人もいるのかもしれないけど、うん、怒ることもありますよね、なんかそういう交通渋滞みたいな、うん、そうですね、何かをこう、うん、なんかキープしたら、そうそう結果、そう結果ダブったみたいな。それでは後半は終わらないラジオにかなりの頻度、あ、このラジオは浜口ひろ子の終わらないラジオです、こちらにかなりの頻度で登場して、いや登場というかもはや登壇、そう登壇してくださっている俳優の兵藤久美さんも出演されていた、私が目撃したあのお芝居について話してくれています、というかです、どうぞ。それでね、またなんか話はねちょっぴりねすいません、脱線が長い、こちらが脱線すいません。いや
しかしまだ行かないですよ。あ、まだ行かないのね。もう一個喋りたいの、あの、うん、あの久美さんとね撮ってるラジオで、はいはい、その、はい、久美さんと西田さんが共演された、うん、で私がすごい印象に残ってるお芝居の話、はいはい、ボブテイルで週末を、うん、はいはい、の話が出て出ましたね、うん、でその時のその西田さんもすごかった、そのあの本当にね写真でも登場していただいたんだけど、はいはい、あのマイケル・ジャクソンをやられたんですよ。そうですね、もうあのおこがましくももうあの頃は怖いものなしでもう、 もう自分はマイケルになれると思い込んでいやもうね慣れてましたよ結果。あ、まあ本当そう思ってね言ってくださる方が一人でもいたらもう慣れてたということで、いやいやいや、あの会場に行った8割は言うんじゃないかな、マイケル・ジャクソンを見たって見たって、うん、今日マイケル・ジャクソンを見てきたって帰って言うんじゃない、生き返ってたよってそう家に帰ってから報告するんじゃないかなっていうか、いやそうなんですよね、すごかった、マイケル・ジャクソンがとにかくお好きなんですよね、尊敬してたので、うんうんうん、あの特にもうあの頃の数年間のそのフィーバーがあの、うん、ずっと続いて、あのやっぱ This is it という映画を見て以降、はい、あの本当に数年間ずっとそれが収まることなく、とにかくマイケル・ジャクソンの、はい、なんていうのかな、スピリットをやっぱりこう、うん、なんていうのかな、こう目標にするとすごい大変すぎるから大変目標っていうか死ぬ時になってようやくみたいな感じにする絶対できないから、なんか、あ、でも絶対できないと思っちゃいけない、できるって思った方がよくて、だけどその、まあ、目標っていうにはちょっと私がいる場所がちょっとあまりにも離れすぎてるので、いえいえ、なんか、うん、まあ休んでもマイケル教ですかね、やっぱ宗教、うん、神様 に近いものがあるかもしれないんですが、うん、もうなんかこう落ち込んだりやっぱり、うん、こう折れそうになったりした時に、うん、マイケルに帰るっていうことをとにかくあの当時の数年間ずっとそれを続けていて、もうとにかく困ったら This is it を見るっていう、うん、であとはビデオクリップ集なんか ありますよね、映像が、はい、そういうミュージックビデオが、はい、でそういうのもとにかく見るとやっぱり元気が出てくるので、うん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 、でなんかそれをこう自分だけでこう消化するのではもう足りないぐらいもうなんかちょっと溢れてしまっていて、うんうんうん、それでああやってみんなに合唱をしてもらいたいっていうことになったんですね。なんか何の曲でしたっけ？あれはマン・イン・ザ・ミラーですね。それを結構フルで西田さんがまず一人で踊られてましたよね、はい、そうです、まずソロで一人で歌い始めるんだけど、で私のイメージとしてはあのボブ・テイルにこう散らばって出演者がこうまず座っていて、はいはい、で外から入ってくる人とかもいて、うんうんうん、なんかその私の中のその映像では、うん、みんな違う国にいるんです。あ、私はあのセントラルパークに行ったりして、はいはい、である人はパリのカフェにいたり、はい、なんかそうかロンドンのその街角にいたりとか、はい、なんかいろんな場所にいるチリジリになってる人が、はい、まず最初に私が、まあ、マイケルのなんかイメージを借りて一人で歌い始めるんだけど、だんだんその全く違う場所にいる人たちなのに、うん、こうそこにコーラスが遠いところから重なってきて、うん、あれおやおや、だんだん、うん、だんだんこう声が集まってきた、うん、あれドアを開けて入ってくる人もいた、うんうん、であ気がついたら顔は見えるところにみんないたねみたいな、なんかそういうその、うん、あのなんていうんですかね、こう声も重なってくるし人もだんだんこう目の前に現れてきたみたいな、うん、そういうイメージでこうで人がこうカッと集まってきたことの喜び、声もだんだん重なって一つになって、同じ一つの歌を歌い上げて最後まで歌い切るっていうなんか喜び
みたいな。で、それにお客さんがこう立ち会ってくれたみたいな喜びっていう、なんかそういうそういうイメージでやってました。いやもう本当にね、今私実はずっと思い出し笑いしてるんですけど。あ、はい。素晴らしいし、それで集まった後かな、なんかに、はい、踊りの中できっとあるふりやと思うんですけど、ええ、最後かなんかで西田さんが拳を上に突き上げるんですよ、はい、でその突き上げた時に、はいはい、ボブテイルの天井かなんかが、なんか、なんか引き戸が引かれてる予定のとこか知らんけど、予定が低いとこがあって、あったあった、ありがとう、そこに拳が当たってた当たってた、なんか今思い出した、そうだ、ガンと当たっちゃってたね、突き上げた拳が当たって痛いってなってなってたなってたそれをね、もう新座さんの話が素晴らしい、素晴らしければ素晴らしいほどあの拳なんか低くなってる奇跡的に一部分だけ、他の天井は高いのに、そこだけ集まった場所が低いとこだったんだよね。すごい奇跡的に、そうだった、そうだった。で終わるっていう、あれ奇跡でしたよね。This is it っていう感じがしたよ。本当にマイケルも見てたと思う。ね、うん。本当にそれはね、本当に最高の、あれが幕開けだったでしょ、あの、そうです、芝居のオープニングテーマ、オープニングですよね、今回もありがとうございました。奇跡のマイケル・ジャクソンで始まった伝説の舞台ボブテイルで週末をは、超有能な役者勢の集ったをオムニバス公演でした。俳優の兵藤久美さんとお届けしているラジオのコーナー、久美さん映画の話を聞かせてくださいの 1-2 の回でも、この舞台についてはまた別の角度から、別の視点からお話をしていますので、まだ聞いていないという方もしいらっしゃいましたら、こちらもぜひどうぞ。それではまた次回、引き続き俳優でバイオリニスト西田加奈子さんをお迎えしてお届けします。浜口博子の終わらないラジオでは皆さんからのお便り、いつでも随時お待ちしています。宛先は radio@hamaguchihiroko.com です。西田加奈子さんにはおいおい果物フルーツの話を聞きたいなと思っていますので、皆さんからもぜひ、果物にまつわるエピソードや果物についての疑問質問など、お寄せいただけたら嬉しいです。その他ラジオへの感想や、他のゲストの皆さんへの、疑問質問なんかも随時お待ちしています。よろしくお願いします。それでは次回予告を少しだけお届けして、今回もこの辺で。 This is 浜口ひろこでした。 This isどこで出会ったんだっけなっていうことを、下馬なのか三茶なのか見に行った、なんかすごい横に長い劇場で、どこ、千駄ヶ谷か千駄木かどっちか、あの声をね出して笑ってくれる人がいたりした思い出とかにちょっとこう甘えてついやってしまうとよくないよ、そのやっぱ笑えばいいよ。